緊急で動画回してるんですけど、愛ちゃんからフットゴルフ系で相談があるっていうのを連絡もらって、でちょうど今日フットゴルフ来てたんで、その時にまあカメラ回そうかなっていう風な感じで回してるんですけども、なんすかそうなりますよね。そうですよね、急に連絡して話があるみたいな、はい、誰にも言ってないんですけど。おお、はいはいはい、振りがすごいな。告白されるって、 俺がなんか見ててなんか恥ずかしい。なんでですか。告白の前見てる感じです。そう、誰にも言ってなくて、はい、そして一人でずっと思ってることがあって、告白や、はい、実はですね、はい、まあ、いろいろ考えてたんですよ。はい、なんかやってフットゴルフも一緒にさせてもらったりしたじゃないですか。はい、でそのきっかけを作ってくれたのがりょうくんじゃないですか。はいはいはい、初めてフットゴルフを教えてくれたというか、まあ、一緒にする機会いただいたのがりょうくん で、そこから何回か、まあ、企画とかバーサスとか呼んでもらったりとかで、はい、まあ、フットゴルフもやる側とか、まあ、普通に大会としての緊張感とか、いろんなフットゴルフの局面をいろいろ味わわせてもらった時に、なんか、私もっとフットゴルフやりたいって思ったんですね。おお、はい、はい、で、そんな時にちょこちょこお話は聞いてたんですけど、フットゴルフの日本代表、はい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 、に挑戦したいな。おお、はいはいはい、思って、でもその時にフットゴルフの、まあ、日本代表になるためにはどうしたらいいのかまずちょっと調べはしたんですけど、うん、あまりよく分かってなくて、うんうん、日本代表の経験もあるりょうくんに教えてもらった方が、まあ、いいなって、教えていただきたいなって思って、今回そのお話というか相談を持ってきました。ガチっすか。そう、マジの告白やん。まあ、ある意味告白ですね。そう、日本代表にならなくてもフットゴルフはできるはできるじゃないですか、正直、うんうんうん、いろんな人と遊びにとか、うんうん、できるんですけど、やっぱそのウィナーズを経験してたりとかしてた時に、今大人になってもなんか一生懸命やってる姿ってめちゃくちゃかっこいいなって思って、でもやっぱり私はもともとプレイヤーだったからボールを蹴りたいなって思ったんですけど、まあ、体力的にもやっぱフットサルとかサッカーではどうしてももう日本代表になることはさすがに厳しいなって思ってて、なった時にまだフットゴルフならって言い方ちょっと失礼かもしれないですけど、まあ、フットゴルフなら、まあ、目指したこともなかったので、うん、新しい挑戦として、まあ、フットゴルフの日本代表を目指したいっていうのがまず一つ、うんうん、でもう一つは、私もそもそもフットゴルフを知らなかったので、うん、フットゴルフがあるっていうのを、まあ、いろんな人に広めたいし、それこそ女子サッカーをやってた子たちがフットゴルフとしても道が開けるような道しるべを作っていきたい。おー、はいはいはい。でもう一つは、私が中学校の頃にお母さんに、うん、私が日本代表のエンブレムついたの青いユニフォーム着てる姿と花嫁姿どっち見たいって聞いた時に、速攻で日本代表の姿が見たいって言われて、一時期は本当なでしこをずっと目指してた時期があったんですけど、うん、いつしかその夢はちょっと途絶えてしまって、その夢をちょっともう一回追いたいなっていう、家族のお母さんの夢を。そう、多分ちょっと当分ウェディング姿は難しそうなので。あ、もう自覚あるんや。そうですね、ちょっとまあ生きてるうちは無理かなって思って。じゃあ結婚は諦めると。結婚は諦めてます。そうなん。だいぶ犠牲にしてるけど大丈夫。まあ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 、でも目指す、まあ、やっぱお母さん的にはやっぱそっちを見たいっていうのはあったようなので、まあ、そういう夢を叶えたいなっていうと。なるほど、はい、マジっすか。はい、来ました。それはシンプルに僕からしたらめっちゃ嬉しいっすね。あ、本当ですか。めっちゃ嬉しい相談っす。なんか普通にご飯行ってる時とかフットゴルフチームもさ、代表いけるでとか言ってたやんか。それは結構大きかったです。結構毎回褒めてくれてたから、あ、なんかちょっと変な自信がついてるじゃないですけど、でもまあそれこそ他の女性のフットゴルファーの方とも何回かやらせてもらった時は、うん、私も大負けはしたんですけど、うん、だからこそなんか、あ、なんか負けたくないみたいなのがちょっと出てきちゃって、負けすぎ愛精神ね。どうやったら勝てるんだろうとか。なんすか、え、2人で飯行ったりさ、してる。いや、なんか俺さっきから気になってんやけど、愛ちゃんがさ、今までりょうさん呼びやったのにりょうくん呼びになったんやけど、お前らさ、
やば。お互い。おやめとけよ。やめや。嬉しいな、それはシンプルに。結構ガチな相談というか。ガチです。サッカーだとサッカー協会に登録するとかあるじゃないですか。アマチュア登録とかあったりするんですけど、まずそういうの登録もしなきゃいけないのかとか、はいはいはい、大会、なんか日本代表選抜大会みたいなのがあるのかとか、うんうん、日本代表のなり方もいろいろあって、でもサッカーもそうなんやけど、ワールドカップの日本代表とか、なんか毎回変わっていくやんか、アジアカップとか、親善試合とか、いろいろ変わっていくと思うんだけど、サッカーは。フットゴルフも一緒で、海外遠征、単発の海外遠征の日本代表があったりとか、アジアカップあったりとか、ワールドカップがあったりとか、いろいろするねんけど、まあ、一回でも入れば日本代表やねんけど、そこの、まあ、とりあえず日本代表にってことやな。はい。なるほど。まあ、それで言うと、直近、まあ、だいぶ直近なんやけど、はい、9月にアジアカップあります。その選抜が今行われてる。そう、今選考中で、まあ、4月末、まあ、月末にその選考の公式戦みたいなのが毎回あるねんけど、4月末、5月末、6月、7月の多分あと4試合で、4月末は多分もう無理やから、5、6、7の3試合出て上位入ればワンチャンあると思う。あー、なるほど、ワンチャンなんだ。ただだいぶ、まあぶっちゃけアジアカップは厳しい。でもめっちゃ上位入ればいけるけど、ガチで練習してやれば、まあ、いけるかな。まあ、アジアカップとりあえず目指して、その先の親善試合の代表なのか、ワールドカップの代表なのかを目指すのが本気なのであれば、俺はめっちゃ嬉しいし、まあ、できる限りのことをやらせてもらいたいなっていうのは思うんだけど、一番気になるのは、なんか他のその仕事の兼ね合いとか、その絶対この日はツアー出なあかんみたいなのがなってくるから、それは大丈夫なんかなっていう。ああ、なるほどなるほど。それに出れさえすれば大丈夫ってことですね。要はまあまあ、でも練習もせなあかんし、まあ、時間は結構食うけど、その辺は大丈夫なのかなっていうのがありますね。でもやるからにはやっぱりね、本気でやらないといけないし、私も別に無知っていうか、まあ始めたばっかりなので何も知らないし、なんかボールがどうのこうのとか技術的なところも何も知らないから、それに関しては時間を費やすつもりで来てはいるので、そこはもう大丈夫ですっていう。なるほど。いや、これでもめっちゃフットゴルフ界にとってはほんまに大プラスっすよね。本当ですか？確かに。本当ですか？うん、愛ちゃんがやったらみんなやりたくなるんちゃう？うん、っていう人が増えてほしいですね。そもそもフットゴルフの競技人口少ないっていうのはあんねんけど、特に女子めっちゃ少ない。めっちゃ少ないねんけど、一応ワールドカップで女子日本チャンピオンになってます。え、そうなんですか？すごっ。でも知られてないじゃないですか。知らなかったです。世界一っすよ。世界一になって知られてないって結構やばいというか。まあまあまあ、そうですよね。すごい。そうなんですよ。だから実績は全然あるんやけど、やっぱりその選手、なんていうの、選手があんまり有名じゃないとか、まあそのでいろいろあるんで、やっぱ花のある愛ちゃんが、で影響力もある愛ちゃん、フットゴルフ界に入ってくれるっていうのは、マジでフットゴルフ界にとってはめちゃくちゃ大きいことやと。本当ですか？思うんで、頑張りたい。もうできる限りのことはやらせてもらいたいなっていうのは思いますね。本当ですか？シンプルに嬉しいっす。ありがとうございます。なるほどね。だから、はい、ほんまでもほんまにガチで目指すんやったら、やっぱいろいろなんていうんやろ、その技術面もそうやし、その今までなんか楽しくフットゴルフやってたけど、まあ、楽しいは絶対あんねんけど、いろいろコースの攻め方とかいろんなことがあるから、なんかそれを、まあ、僕の持ってる限りは、まあ、できれば教えていきたいなってもありますね。ありがとうございます。お願いします。僕も教えるってあんまないんですよ、人に対して。で、結構どっちかって言ったら苦手な方かもしれへんけど、自分自身もこれ新しい挑戦になりそうっすね。あ、本当ですか？一緒にじゃあ挑戦に乗ってくれますか？もちろんっす。いや、めっちゃ嬉しいわ、それは。ちゃんとマジで頑張ったらほんまにいけると思うよな。ありが
だから本気、そう言ってくれてたから、うん、本気でやろうかなっていう。なるほど、ま、枠が確かアジアカップは女性枠5人の5名いける。でツアーに出てるのが今のところ多分15人ぐらい、15、16、17あたりだから、そう3分の1で入ればいける。ただまあトップ3ぐらいは結構抜けてて、あーなるほど、1位の人とかはそのもう世界の個人戦でも優勝してるみたいな、人とかもおるから、まあまあ優勝狙いと言いたいけど、まあ酔い声狙いでまあ入れれば一緒やから、そこに向けてなんかやりたいなと思うかな、はい、あと一個気になるのはあの、まあ、めちゃくちゃフットゴルフマイナーやからお金かかるんよ。うーん、なるほど。そのエントリー費、大会のエントリー費とかも、まあ、もちろん実費やし、その代表に入ったとしても実費の部分が結構多くて、俺自身もそのあんまり今試合出てないねんけど、あんまり続けれてないというか、結構その目指せば目指すほどお金かかってくるっていうのがあるから、その部分をその、まあ、実費でいけるのか、なんか例えばスポンサーさん探すのかっていうのは、はい、なんかどうしていこうかなっていうのはなんか一緒に考えればなっていうのは思ってるねんけど、今のところはどういう予定とか。それに関しては大丈夫です。大丈夫です、頑張ります。めっちゃガチっすねこれは頑張ります。いやほんまに結構かかるから、僕もフットゴルフでマジで200万以上多分つぎ込んでるぐらいあれなんで、そのために仕事しますフットゴルファーや、そのためにもうフットゴルファーやマジで頑張って代表入ってほしいなって思うんで、頑張ります。僕も頑張ります、お願いします。ほんまにそれやったらあれよな、その何やろ、大会とか密着みたいな、ああもう入れた方がぜひぜひいいから、ケジ君じゃあ大会カメラお願いします。お願いします。普通に今日まあ、ローズ来てるんですけど、ローズの TikTok とかを撮る予定やったんですけど、一旦じゃあなんか練習というかちょっとガチ系のやつ撮りますか。あ、いいですか。だいぶ真剣な動画になると思うんですけどじゃあちょっとこの後、じゃあちょっと軽くラウンドしましょう。あ、本当ですか、はい、ありがとうございます。それじゃあちょっとやっていきましょう。お願いします。はい、愛ちゃんは日本代表、僕はもうそれのちょっと頑張っていろいろ教えてサポートしていくんで、ちょっと皆さんも一緒に応援してほしいなっていうふうに思います。お願いします。じゃあちょっとラウンドいきましょう。はい、お願いします。お願いします。一旦ラウンドして、お、真横にいかに来てるか。ファーストバウンドここやからラフ同士じゃん、はいはいはい、もうこの時点でだいぶ失速するんですよ。あーなるほど。同じ力込めてもファーストバウンドをどこに置くかで、うまい、うまい、いやうまいうまいってうまない